やるんですか。またうっかりしちゃって。で。おお、またこれもちょっと分かれてますかね。本番直前の結構長いシーンだったんですよ。はい。でもうスタッフさんも、はい、じゃあもう回します本番みたいな時に立ち位置50メートルぐらいずれたところにいたんですよ。50メートル、そんなにですか。全然違うところにいらっしゃって、その日から僕、うっかり八兵衛というあだ名を勝手につけさせていただいてそうなんです、八兵衛って呼ばれるんですけど、へぇ、そうなんですか、はい、できますか八兵衛。あ、じゃあ、はい、八兵衛やるんですか。またうっかりしちゃってで。あ、意外に割れましたね。あ、水野さんと藤木さん、田中みな実さんということですね。あ、中尾さんも田中さん。どうして意外に…どうして みなみさんが一番多いんじゃないですか。田中さんが一番多いですね。どうしてでしょうか。どうしてでしょうかね。やっぱり恋愛バラエティとか出てらっしゃるじゃないですか、はい、だからネットニュースによくその発言が取り上げられてて、ね、はい、見る機会が多いんで、うん、そろそろ狙われると思います。でも注目もされる人も多いですから。そうですね、あの辛辣な部分だけ切り取られて載せられちゃうので、やっぱりこ う, そ う, そう言ってる時の表情は柔らかいんですけど、すごい本当に人でなしみたいに書かれてたりするんですよね。そうなんですよ。それは狙われますね。切り取られちゃうっていうところがね、はい、なんかよくパパラッチに狙われてるので、だいたいなんかこうスナイパーが一度しそうな場所からこう写真撮られてるので、はい、はい、ああ、僕らよく言い合いするんですよ、待ち時間に。はい、結構まあなんでそのうち僕が雇ってるかもしれないです。なるほど。私は中尾さんで書こうと思ったんですけど、はい、殺し屋を雇うまでもないなと思って。こういう言い合いをしてるんですよ、待ち時間。私行けちゃうと全然あの隙がありまくるんですよ。だから全然殺し屋なんて全然必要なくて、はい、これいりますって渡してすぐ食べるんで。